ブヒパ。ブヒパなんで生きている。うん。はやば君。うん。はよ。ブスト。ガナハンコバ君いにコバ。で。いや。ガナハンカバいにドッグ犬。Usba? 犬。 Iro? 犬。Iro. 犬日本語。いるば君いにKini. Iro ba kini? Okay.